力覗きがいいみんなの力で頑張ってるこれからの時間農業にとっても大変なことあるけれどこの力では負けることもないようにこれらもねみんな頑張ろうララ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 よろしくお願いします。コメントよろしければこの黒ラ見て教えてください。